んだらあかん。皆さんこんにちは。日曜お昼の12時、死んだらあかんの時間がやってまいりました。びっくりしましたね。菅さんがですね、総裁選に出ないというね、衝撃的なニュースが入ってきましたけども、まあ、これからね、いろいろと永田町の方も忙しくなるんじゃないかなと思いますけども、まあ、どなたがね、総裁になられても、本当にコロナ対策ですとか、そういったものを迅速にね、的確にやっていただけたら、とてもありがたいと思いますので、ぜひまた、なられた方は、期待に応えてね、いただきたいなと思っております。はい、それでは、まず最初にですね、いつものようにスタジオの感染防止ね、いきます。はい、オゾンイオンのパワーで脱臭除菌を、トレイルフレッシュを使ってやっております。はい、そして毎回ごとにね、換気をして、それから、消毒をしてます。そして、ゲストがお越しいただいたときには、アクリル板とか、またマウスシールドをして、やってるんですけども、今日はちょっとゲストがね、ズームですので、今日ちょっとアクリル板とか、またさマウスシールドはちょっとしないで、今日はお届けしたいなというふうに思っております。はい、それではですね、今日のゲストをお呼びしたいと思いますけども、今日のゲストは田中夏希さん。発酵活動家、緩やかな断食ゆるなんの提唱者でありまして、女優です。女優の田中夏希さん、お呼びしたいと思います。田中さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。早速なんですけども、まずプロフィールをね、田中さんからいただいておりますので、ちょっとプロフィールを写していただいて、ちょっとお話聞きたいなと思っております。はい、1981年、愛知県生まれなんですね。そうです。何歳まで愛知県にいらっしゃったんですか？30歳までいました。え？ 30。 あ、30歳までね。あ、びっくりしました。はい。はい、ありがとうございます。それと、なんかモデルとね、女優さんをされてまして、今でも継続してやられている。今はもう完璧にお声かけていただいたらぐらいの感じで。あ、なるほど。そうそう、発酵活動家発酵します。発酵活動家と、緩やかな断食ゆる断の提唱者ですよね。はい、はい、でこの発酵とのですね、関わりがちょっとプロフィールにも書いてあるんですけども、ちょっとこの辺ご説明いただけますか。なんか体調を崩されたということで。そうなんです。30の時に、先ほどもお話しましたが、名古屋から東京に出てきて、一人暮らしを始めた時に、若い時から元気だけが取り柄だったので、朝ごはんもあんまり食べずに、急いで朝から全速力で走って電車に乗るみたいなことをしていて、結構ギリギリでバタバタな生活をしていたんですが、その時に電車に乗った時にパニック障害って言いまして、自律神経失調症ですね。そうです、そうです。自律神経失調症でクラクラしたり、はい、冷や汗が出たり、そういうことが起こったっていうのがあって。急にですか？あ、これじゃあ芸能の活動も、はい、芸能の活動もしっかりできないと思って、はい、根本的に自分の体を根源から見直していこうと思った時に出会ったのが発酵とファスティングと瞑想でした。なるほど、そういう経緯があるんですね。じゃあ自分の体と向き合った時に、その3つが、いろいろとその何て言うんですか、試されながらいろいろとやってきたと思うんですけども、今ではもう本当にそれがライフワークになっちゃってるっていう感じで。はい、そうです。なるほど、はい、ありがとうございます。そうしましたら、続きましてですね、ちょっとホームページを気になったんで見ていきたいと思いますが、画面上には、あ、かっこいいですね、こういう格好の田中さんが映っております。で、いろんなねことをやられてるんですけども、ちょっと私このホームページで気になったのが2箇所ほどありましてですね、
あのおばあちゃん、沢井のおばあちゃんってお呼びになってると思うんですけども、沢井のおばあちゃんと、沖縄に行ったよとか、なんかあのいろいろとあの出てきてるんですけども、これはあの何ですか、あの何て言うんだ、田中さんにとって沢井のおばあちゃんってどんな方で、どんなきっかけでお知り合いになってこんだけ仲いいんですか？あ、そうですね。沢井おばあちゃんは私にとってはあの本当に発光菩薩と呼んでいるぐらい。あ、あの発光の発光のさらに菩薩様の菩薩。発光はすごい。なるほど。はい。もうその場におばあちゃんがいるだけで周りを照らして、周りがちょっと元気なかったり腐敗していたとしても、なんかおばあちゃんに会うとみんな元気になっちゃうっていうようなおばあちゃんで、へえ。出会いは、おばあちゃんとの出会いはそれこそ発酵なんですね。あの滋賀県 の, あのアンテナショップが東京の日本橋でオープンするということで。ああ、ありますね、日本橋には。滋賀県のアンテナショップあります、はい、あります。そうなんです、はい。でその時にあの、ゲストで呼んでいただいて、そこで発酵のお話をしていただきたいというあのオファーをいただいたんですが、実はその時滋賀県の発酵についてあまり詳しくなくて、あ、じゃあちょっと旅に出かけてきますっていうお話をさせていただいたところ、あの2時間3時間のトークイベントで、そんな旅までしてくださるなんてすごく嬉しいですということで、あの滋賀県の、あのなんか発酵のいろんなスペシャリストに合わせていただけるような発酵ツアーをなんか組んでくださって、それにあの行かせていただいたところ、あの地元 の, あのプロの職人さんだけじゃなくて、地元のおばあちゃんとかが作ってる発酵も知りたいっていうことを伝えさせていただいたところ、その沢井おばあちゃんという方が上がってきて、そのおばあちゃんは実はあの絶滅危惧種と言われている畑漬けという、あの水木虫みたいな、あの日本ではなかなか珍しいお漬物をつけてらっしゃるおばあちゃん で, へで畑漬けっていうのは、滋賀県高島市畑地区って言って、畑と書いて畑って読むんですけど、はい、その畑地区 の, あの棚田百選にも選ばれている場所で、棚田のてっぺんにあの沢井おばあちゃんは住んでるんですけど、あのそこで畑漬けというお漬物をつけられているということで会いにだっていうのがきっかけですね。なるほど。でもなんかね、見てるとすごい仲良さそうですよね。そうです ね, もう初めてお会いした日に、おばあちゃんの、サバイバーちゃんの畑漬けを食べながら、あのおばあちゃんの目を3秒見つめてしまったんですよ。あ、はい、3秒見つめたところ、私の体の中からなぜか口から勝手に弟子にしてくださいっていう言葉が出てきちゃって、でおばあちゃんもそんなこと言われたことないから、ちょっとあの本当に豆鉄砲を食らったハトみたいな顔されてたんですけ ど, なるほど、あ、そうかって言ってくれて、あのその畑漬けがもうあの継承される方がいないということで、あのその畑漬けの美味しさと沢井おばあちゃん の, その瞳のまっすぐさというか可愛らしさに、もうすぐあのもう虜になりまして、でその年3月ぐらいにお会いしたんですが、7月から畑漬けが始まるからおいでって言ってくださって、では1週間あの住み込みであの見せていただきたいってお話をしたところ、あ、なんか1週間もね、あの知らない子が来るとおばあちゃん肩がどんどん上がっちゃってなんかすごいあの緊張しちゃうんだけど、じゃ あ, あのもう孫と思って何もお構いもせんけどええかって言われて、ぜひそっちの方が私も気楽ですし、あの嬉しいですって言って、あの最初の7日間の1週間を過ごしたところ、もうおばあちゃん の, その生活が全てあの循環していて発酵していて、でもう考え方とかなんかもう存在全てがなんか畑漬けだけじゃなくて存在そのものも伝えたいなと思ったし、そのあの祖母性というのがおばあちゃん、ザ・おばあちゃんみたいな感じなんですね。そうだったんですね。でも本当はですね、はい、あの田中夏樹さんが
おばあちゃんの話されるとすごい嬉しそうですね。いや、それだけそうね、ですね。もうすごい大好きなんだろうなってのは、こちらにもね、画面越しですけど、すごい伝わってきます。ありがとうございます。はい、じゃあ続きまして、取材を受けた時のね、資料をちょっと見ながら、ちょっとお話を伺おうかなと思ってるんですけども、もう発行活動家になってますよね。田中夏樹発行活動家っていうことで、これは何、いつかまた、いつの取材を受けた時ですか？何年前ぐらいですか？黄色いお洋服を着てね、着けてるんですけど、2019年かな？ね、確か。で、実そうはですね、それからです。視聴者の皆さん、ごめんなさい、田中さんにはですね、今、皆さんが見ている画面が実は見えてないんですね。ズームでやってるんで。ですから、ちょっとそこのところがちょっとですね、っていう感じにもなってしまうんですけども、ちょっとそれはすいません、ご了承ください。じゃあ、ずっと、じゃあ、これを、取材を受けて、ここにもね、実は沢井のおばあちゃんが出てきたんで、また沢井のおばあちゃんの話題を振ろうかなと思ったんですけども、今すごくいっぱいお話しいただいたんで じゃあ、これは、一回、その次に行きましょうか。ね。はい、じゃあ、続きまして、三大ベース。これはもう、田中夏樹さんの三大ベースは、先ほどね、ご自分の口からも言っていただいたんですけども、まず発酵、それからファスティング、そして瞑想と。この後にもね、また化粧品をお作りになったりとかってしてるので、またそれが時間があればね、ぜひご紹介もしたいなと思うんですけども、この3つが、ベースになってますよね、今ね。そうですね。はい。そう、すべて、体調を崩したっていうところから、たまたまなんですけど、コンビニで立ち読みしてた雑誌があって、そこにリンゴがいいよって言われて、で、へえと思って、私の好きな女優さんが、お二方もリンゴを食べてるっていう記事を読んで、あ、リンゴっていいんだって、普通に単純なので、あ、そっか、やってみようと思って、その日リンゴを買って朝リンゴを食べました。で、その後も撮影の時に出版社の方から新しい本が出たので、もしよかったらこの本読んでみてくださいって渡していただいたのが「リンゴダイエット」っていう本だったんですね。で、わあ、またここでもリンゴだと思って、で、中を読んでたところ、リンゴペクチンという、リンゴを食べた時にいただける成分があって、それは体の中の栄養素というよりか、体の中の毒素を出してくれるような役割もあるみたいなことが書かれていた時に、初めていつも何か外から足りないから、外から補うっていうものだと思ってたんですね、食べ物って。でも、外からプラスするんじゃなくて、その自分の中の、どうしてもね、生きる中で蓄えてしまった自分の中のもういらないものだったり、毒素を体の中から出すことができるっていうのはすごい斬新とか新鮮で、その時の私には。それで、あ、でも多分相当溜まってるんだろうなと思っ て、なるほど。で、その時に、そう、ファスティングって体の、断食、日本語だと断食って言いますけど、食べないことで体の中の毒素を一回出すっていうような役割もあるっていうことを知り、ファスティングでもう一気に体の中をきれいにした後に、じゃあその後何を体に入れるかなと思った時に、腸が元気になるような発酵を入れたいなと思って、発酵とファスティングがまず結びついて、ああ、なるほど、そういうことなんですね。そうなんです。へえ。それで、その後にたまたまヴィパッサナー瞑想って言って、知ってますか？ヴィいパッや、サナー瞑想。その名前は知らないですね。瞑想は存じ上げてますけど。その中のいろんな瞑想があると思うんですけど、その中に観察をする瞑想の部類に入るんですけど、ブッダさんが悟りを開いた時にしていた瞑想が、このヴィパッサナー瞑想っていう瞑想なんですね。で、その瞑想を10日間、でも10日間だから長いんですけど、最低その10日間の合宿があって、それにね、ちょっと行ったっていうことが4年前ぐらいにありまして、その時に
本当にね、自分の頭の中のそれこそいらないもの、頭の中のいらない、体じゃなくてね、この頭、そう、うん、なので体のもう全部、頭も体も本当にまずは自分じゃないものだったり、もういらないもの、うん、あとは時代とか親から言われてきたこととか、うん、意外と良かれと思って言ってくれてたとはいえ、自分のなんだろう、個性とは合わないことだったりありますよね。ありますね。そういうものを一体出すっていうことを徹底的にやることで、本当に自分に合うものが見つかるっていう、そんな体験をさせていただいたので、それを皆さんにもお届けしています。はい、ありがとうございます。じゃあまずですね、その、リンゴのね、発酵体験したい、この本もね、ゆるくて幸せな発酵生活ってね、こちらにもありますけども、この本から少しね、何点かピックアップして、お話を伺いたいなと思うんですが、ちょうどその今お話を伺いました、発酵体験をしたいってことで、おすすめは発酵リンゴソーダってなってるんですが、今ね、田中夏樹さんの方からも発酵リンゴソーダの話あったんですけども、ちょっとこれはなんかちょっと YouTube がね、作り方とか載ってるんで、ご紹介したいんですが、その前にちょっと私これ笑っちゃったのは、なぜこの発酵リンゴソーダのエピソードここまで行き着いたかっていうのは、先ほどリンゴを買ったってね、田中さんおっしゃってましたけども、実は買いすぎちゃったんですよね。そうなんです。買いすぎて食べても食べてもダメで、人にはあげたんだけども、もうそれでもね、残っちゃって、どうしたらいいのって、ね、どなた知り合いに聞いたら、こういうことをやったらどうだって言って、この発酵リンゴソーダが生まれたというエピソードを見てですね、私思わず吹き出してしまったんですけどそんなところもあんだなみたいな。はい、ではちょっと YouTube でね、その発酵リンゴソーダの YouTube がありますんで、ちょっと皆さんとしてみたいと思います。お米のとぎ汁、1回目は捨てて、2回目3回目の研ぎ汁の中に、私はまず最初にリンゴを洗っていきます。今日はね、もう半分しか使わないので、この半分をね、こうやって研ぎ汁の中に入れていきます。半分に切ったリンゴを研ぎ汁の中に入れてるところですね。そういう作用があるんですよ。なので私はお部屋の掃除、床掃除とかもこの研ぎ汁を使っています。床掃除なんかも、わざわざね、何かを洗うためとか、床を磨くためとか、お風呂を掃除するためとか、食器洗うためとか、いろんな、なんかいっぱい洗剤があると思うんですが、私は大体もうこういう研ぎ汁で済ますとか、もう1個まとめて、それも全部口に入れてもいいような素材なので。確かに口に入れてもいいですよね。何かをきれいにする、掃除するっていう時はこのお米の研ぎ汁を使っています。そうなんだ、うん、で、軽く水で流して、あと容器を洗っておいてください。私はだいたいきれいに後、じゃん、出てきました。うーん、泡盛スプレーを。あ、泡盛のスプレーなんですか。泡盛で綺麗にしてるんですか。そうです、ちょっと乾かして徹底して飲めるし、ね、飲めるしね、はい、飲んでましたよ今、アルコール消毒。続いてはリンゴを小さく切っていきます。その切ったリンゴを瓶の中に入れていきます。もう皮ごと、そして芯も全部入れていきます。皮とか芯も細かく切って全部入れちゃうんですね。これ、こういう芯とか種にね、結構捨てるところがないですね。栄養分はいっぱいありますから。そしてこの後は瓶いっぱいにリンゴジュースを注ぎます。1日目の発酵リンゴソーダです。ここからの保存方法、まずは3日間はこのまま
ただただ観察してみてください。そして4日後からは1日1回蓋を開け、そしてこうやって混ぜてみてください。4日目から蓋を開けて混ぜると、そうするともうシュワシュワシュワってくるわけですね。あ、すごいですね、シュワシュワしてますね、シュワシュワしてますね、うんうん、もう発酵してるんですよこれ。そうです。おわ、すごい、5日目になると発酵だらけだ、すごいですね、こんなに発酵するんですね。発酵リンゴソーダいかがでしたでしょうか。でも元気でしたね。満々ですよ、ね、ぜひ作ってみてください。じゃあここでおさらいをしていきたいと思います。まず1、うん、リンゴはお米のとぎ汁で洗ってください。とぎ汁で洗う。2、リンゴは微生物が食べやすい大きさにカットしてね。3、瓶いっぱいにリンゴジュースもしくはお水を入れてください。これお水でもいいんですか。なのでちょっと今回ね、大きめだったので小さめから、うん、水でもいいです。ただあの糖分があるリンゴジュースとかの方があの発酵しやすいです。菌の餌になるので。なるほどなるほど、そういうことなんですね。4日目以降は蓋を開けて1日1回混ぜてください。挨拶してね。そうすると挨拶してシュワシュワシュワしてきますよ。もうね、このシュワシュワが可愛いんですよ。楽しんでみてください。さあ、次回はね、何しようかなって考えてたんですが、はい、今ね、発酵リンゴソーダの YouTube 動画をね、見させていただきましたけれども、ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ続きまして、何しようかな。30ページ、ね、気になってるところをちょっとピックアップしといたんでお聞きしたいなと思います。ちなみに今お家では、お、すごい、グレープフルーツとパインの発酵リンゴ、発酵パイングレープフルーツソーダ、え、もう一回言ってください。パイ、え、グレープフルーツとパイン、パイナップル、はい、リンゴはないんですね、このね。あ、これはその中にリンゴジュースを入れてで発酵させました。どんな味になるんですか。すごいね、パインとグレープフルーツのフレーバーがありながら、うん、すごいね、さっぱりした、もうこのシュワシュワした感じと、あとちょっとね、あのその次の酢酸菌っていうお酢の菌に、うんうん、あの移動してるので、ちょっとねビネガーみたいな感じ、お酢みたいな感じになってきています。すごい。こっちはね、うん、トマトと、はい、スイカの発酵ソーダです。これって相性みたいなのってあるんですか、それぞれに。なんかスイカとトマトみたいなのと、さっきのと何か、このこれとこれは合うよとか、これとこれはちょっと合わないよみたいなのとかっていう、なんかポイントあります？あんまり考えてやってないんですけど。そうですね。なんか色、うん、今回は色縛り、色縛りで、あー、なるほどね、色縛りね。スイカとトマト、はい、グレープフルーツとパインみたいな。はい、なるほどなるほど。そんな感じで楽しみながらできるんですね、じゃあね。そうなんですよ。あんまり最初に法則とか、あのこうしなければいけないっていうことがあると、それにあの囚われてしまうと、本来のその発酵のなんだろう、楽しみ方っていうね、どうかなって、うん、楽しみが少しあの自由度がね奪われる方が嫌だなと思って、私はいろんなのを試しています。こうやっぱりゆるくてね、ゆるくてっていうところですね。なるほど、はい、そうですか。はい、133ページ、130ページ、あ、これ断食の方にちょっといっちゃうんですけども、話飛んじゃうんですけども、ファスティングですね、はい、あえて失う体験から気づけることってなってるんですけど、このところの、まあ、簡単に説明をですねいただければ。あえて失う体験からっていうのは、先ほどの、食を取らないことによって お腹の中がまあすっきりしますよね。で、気づけることっていうのはどんな気づきがあったんですか。気づきですか、うん、なんか毎回やるといろんな気づきがあるんですけど、それこそ西洋医学の、
死って言われてるヒポクラテスさん、ヒポクラテスさんも断食をすると、あのそれこそ100人の自分の体の中にいる100人の名医が働き出すっていうようなことわざをね残してくださったように、そうなんですよ。食べることだと、あの100人の名医は食べてると働かないんですけど、食べないっていうことをやると、あの100人の名医たちがそれぞれ、私はその時例えばあの花粉症があったんですけど、そのじゃあなっちゃんは花粉症気味だなって言って、100人の名医たちがそのあたりをね直してくれたんですね、私の場合は。一人一人ね、あの本当にその失うことというのか、その食べないということを一旦やることで、本当にその100人の名医が働き出してどうなるのかっていうのはね、100人みんな、なんかやった方はみんな違うので、これもちょっとどうするかなと思って。僕もね、実はあの断食4月にやりましてね、1ヶ月やったんですよ。最初の助走と、それから断食と、それからゆっくりって回復するっていうのをやったんですけど、あの、ね、僕が得たのはね、体重が減りました。6キロ減りました。7キロぐらい減ったのかな、減りましたね、やっぱり。でそれからあんまり戻んないです。すごい。戻らず今リバウンドもなく、はい、軽やかに軽くなったね。そう、6キロ持つって結構大変ですよね。そうなんですよね。ペットボトルね、2リットルのペットボトル3個分体につけてね動いてたっていう計算になりますんでね、もう本当に私も、あの断食であえて、体重を、脂肪を失いました。はい、もうそれいいですね。はい、じゃあ続きまして、148ページ気になるところ、ちょっとした悟りを体験できる。あ、これも、空腹を覚えたとき、要するにだ、あの、あれですね、ファスティングしてるときですかね、これ。ちょっとした、148ページ、ちょっとした悟りを体験できる。はいはいはい、悟りっていうと、またなんかすごいなって思うんですけど、これは瞑想じゃなくて、ファスティングのときですか。まあ、ファスティングをしながら、私は瞑想もするので、それがゆる段なんですね。ゆるーく。やるっていうので、ゆるく段は断食するってことですか。そうです。なので、あの意外とその全く何も食べないっていうよりかは、それこそ発酵食のミキっていう、あの本の中にも出てくるんですが、あのそういうもう離乳食のような、そんなものをね少し口にしながら、あのやったりとか、まあその時によってそれぞれちょっと変わってくるんですが、あのまあ具なしのお味噌汁をちょっと飲んでみたりとか。はい、具なしね、はい、私もやりました。はい、はい、なので絶対食べないっていうよりかは、何かもしあったら少し発酵のものとか具なしのお味噌汁を少し取りながらなんかやるっていうものなので、なので緩い感じでやってます。でその時に瞑想も一緒にするんですね。あの本当、まあ、瞑想もそうだし、あのファスティングも発酵もですけど、その自分の中のいらないものを出してくれたり、体の中 の、 その腸内細菌とかを元気にしてくれたり、なんかそういう作用があるものを3つ合わせることによって、もうダイナミックに細胞レベルで変化していくなっていうのを感じていて、なのでなぜあのそのあたり瞑想とか悟りって言ってるのかっていうと、あのご飯もそうじゃないですか、お腹すいた時のお腹もうすっきすきにして食べるおむすびってむちゃむちゃ美味しくないですか。美味しいですね、めちゃめちゃ美味しいです。美味しいですよね、それと一緒で、あの悟りってそういうあの何か神の声が聞こえるとか、なんか手からなんか出るとかそういうことじゃなくて、悟りって漢字で書くと、あの心、心の、示す辺に語に口って書くんですね。はい、はい、そうですね。うん、語の口っていうのはつまり語感なんですね。あ、語っていうのは語感のことを意味してる。そうなんです。なので目で、この口というのが目で見て、鼻で嗅いで、舌で味わい、耳で聞いて、そして触覚全部で、この肌全部で感じるっていう語感をに心をちゃんと合わせて感じているっていう状態なんですね。
なるほど、初めて知りました、ありがとうございます。そうなんです。なので、ファスティングをしたり瞑想すると自分の感覚が目覚める。お腹空いて食べたおむすびの味っていつもなんとなくお腹いっぱいというか3食食べなきゃいけないから食べてる感じのご飯で、ご飯食べながらテレビも見ているっていう状態のご飯の味と、お腹が空いたお腹が空いてようやくいただけたおむすびを一口噛みしめる、その味では、その心がどちらの方が敏感にただただそれを感じているかって言ったら、おむすびの方だと思うんですね、お腹が空いてる時。確かにそうですね、うん、でもなかなかね、現代だと本当に情報もそうだし、うん、ご飯もそうだし溢れていて、もう満たされすぎてしまい、逆に本当に満たされているっていうことを感じることが少なくなっていると思うんですね。確かに物はね満たされてるけどね、心が満たされてないっていう、なんかね、そのアンバランスありますよね。そうなんですよね、うん、なので一旦自分の心をこの五感に合わせて生きるっていうことをするきっかけとしていただけたらなと思って、ファスティングでご飯を食べないということで、どんどんね、それこそ五感が冴え渡ってくるんですよね。うん、ですね。そうじゃなかったですか。いや、もう五感冴え渡ってました。もうお腹すいた、お腹すいた。そっちの五感じゃないですけどね。でもね、私もゆるーくっていう部分もあって、完璧に2週間断食っていうか食取らなかったんですけど、やっぱり今の具なしの味噌汁とね、あと、はいはい、梅干しは OK ですよと。で、梅干し OK ですね。で、梅干しもね、味噌汁も味噌もすっごい高い、ちゃんとしたの、いいものをこうやって指定されて、ちゃんとこういったものを取ってくださいねって言われて、うん、それを取ってちゃんとやりました。素晴らしい。お味噌もね、ね、最初はそれこそ本当にいいものを買って食べていただくのもいいんですが、うんうん、来年からはもしよかったらお味噌作りとかもね、発酵なので、お味噌を作って自分で仕込んだお味噌でお味噌汁とかもいいですよね。なるほど、いいですね。ぜひじゃあちょっと来年、うんうん、できるかな、頑張れるかなっていうところからなんですけど。わかりました。じゃあ味噌はそんな味噌作りからね、はい、はい、入ってみたいと思います。はい、ありがとうございます。そしたらですね、次は153ページも気になったの、あ、これ面白いぐらい体が整っていく不思議ってこと、今のね、ご説明いただきましたけども、これな、風邪もひいてない、ひどかった花粉症もね、なかなかなくなったってすごいですね。で、ヨガもしてないけども体型もキープできてますとね、すごい。そうですね、今、年齢は40歳なんですが、病院で細胞血管の年齢なのかな、あればお調べていただいた時に18歳っていうような結果が出て、なので、なんだろう、うん、どんどんその体、細胞はいらないものをどんどん出していったので、うん、若返っているんだなっていうのは感じます。先週のですね、田中さんのゲストを紹介するときに番組でですね、生命力にあふれ体内年齢18歳の田中さんが来週お越しいただきますって言って紹介しました。そうだったんですね、わかりました。じゃあ続きましてどんどんいきます。177ページ、ちょうど177ページ、さっきのちょっとお話ししました、私の手作り化粧品をちょっとお伺いしたいなと思ってるんですけども、これ、はい、まあ、今YouTube で見させていただきながら、またできたら説明もね、その時一緒にしていただけたらありがたいんですけども、じゃあ YouTube 見させていただいてよろしいですか。はい、どうぞ。はい、じゃあお願いします。こういう金と物とが交わりて生まれる発光、キラキラーとした発光ということで、ね、発光キラキラーってやってますね、こういうのつけてみました。いかがでしょうか。
さあ今日はですね、皆さんにお届けしていきたいのは、食べるだけの発酵ではなく美しくなる発酵をお届けしていきたいなと思っています。美しくなる発酵ですか？なぜなら私たち腸内環境を整える、はい、ね、それこそ腸活とか菌活はもう皆さんご存知かと思うんですが、実はね、目には見えていないんですが、だいたい8センチぐらいのね、この皮膚の周りに常在菌っていうのが私たちの周りにはいて、その常在菌が私たちを守ってくれてるんですね。腸内、8センチも体の周り、皮膚の外で守ってくれてる菌たちを助ける、はい、そんな除菌、退ける菌ではなく助けられる菌。ああ、いいですね、除菌、ね、退ける菌じゃなくて助ける菌。美容パックも作っていきたいと思います。材料はですね、本当にシンプルです。全部食べられる素材ですよ。本当だ。まずはじゃーん、こちら豆乳とミキで作りましたが、市販のヨーグルトでも構いません。これは豆乳とミキで作った豆乳ヨーグルトです。そしてお塩。お塩、お塩はね、私はこのお肌につけるお塩は薄めというか細かめのお塩で、ボディのお塩はちょっと粗めでちょっと多めに入れます。そして最後、じゃーん、わかるかな、これもうね、カスタードみたいにもうプルンとしてるんですね。これ酒粕です。なんとね、この酒粕はじゃじゃん、こちらの、はい、琵琶の長寿、大吟醸、大吟醸の酒粕ですね。手絞り酒粕、池本酒造さん。本当にね、こちらね、蔵見学もさせていただいたんですが、蔵見学というか、まあ、おかみさんとお話しさせていただいたんですが、すごいとってもいいおかみさんで、中田の秀さんもね、お忍びでいらっしゃるぐらい、うん、やっぱりプルプルでしたお肌。そんなね、おかみさんにも教えていただいた酒粕は食べるだけじゃなくてお肌にもいいよっていうことで、作っていきたいと思います。ヨーグルトに塩に酒粕も入れていきます。はい、これ分量とかっていうのは今放送してますけども、この2つをまずは混ぜていきます。まあ、こんな分量で大体どのぐらい持つんですか？でね、大体でいいんですよ。冷蔵庫に入れていただければ、うん、酒粕も結構固めの酒粕だと1ヶ月ぐらい持ちます。そうなりますんですか？もう少し、ゆるくするために豆乳ヨーグルトもうちょっとあったらいいかなと思ってます。あ、豆乳ヨーグルトがもうちょっとあといい、うん、こんな感じ。あ、なるほど。はい、ありがとうございました。ね、もうすごいですね。化粧品も金で作っちゃうと。発酵で作っちゃう。そうです、そうです、ね、すごいな。でここにも書いてあるんですけど、これ金まみれのお手入れってなってるんですけどね、もう何ですか、もうそんなにゴシゴシね、洗剤っていうか、ボディシャンプーとかでゴシゴシ洗わないでも十分綺麗になるっていうふうに書いてあるんですけども、すごいですねこれ。ちょっとこの辺はどんなあれなんですか？そうですね、意外と皆さん洗いすぎっていうことなんですね、はいはい、アトピーの方とかも結構洗いすぎ、潔癖病、よく言われますね、はいはい、言われますよね、うんうん、そうそう。なので私は家をお掃除、床掃除とかをする時も、うん、お米の研ぎ汁とお塩をちょっと入れて、それで床を磨いたりするんですね、うんうん、なのでわざわざ何か洗剤を使って口に入れないようなものを、わざわざそれを買ってきて使うというよりかは、万が一ね、赤ちゃんもいらっしゃる、ご家庭の方もいらっしゃるので、本当にお米の研ぎ汁とお塩だけでも十分にきれいになるっていう、なんかでも掃除する時って何か洗剤がいるって勝手にもう思ってると思うんですけど、
そうじゃなくて自然のものでまずやってみたら意外と心地よくて気持ちいいよっていうことだったり、顔を洗ったりボディーソープもそうですけど、私は全部その発酵のスクラブ一つでやっているので、頭皮をマッサージするからシャンプーもそれだし、顔もそれでマッサージしながら、あのそんなに濃いメイクもしないっていうのもあるかもしれませんが、それで顔 の, あのわざわざあの洗顔を使うってこともしないですし、体もそのボディーソープで洗うっていうので、ボディーソープもそれ一つだし、あと最近デリケートゾーン用のね、あのソープとかもあるんですけど、全部それ一つでやっているので、なのでね、あのそれこそなんか不要なもの、体の中のいらないものっていうお話を先ほどさせていただきましたが、はい、あのバスルームに浴室にも あんまりいらないものがない状態で、普通だとシャンプー、リンス、コンディショナー、ボディーソープ、なんかスクラブとかっていろいろかかってたりこうあと置いてあります、ありますね。それがでも1個ポンって置いてあるだけなの でそれで全部済むんですね。しかも、ね、はい、あの肌も保たれるし、ね、すごい肌の状態も、ね、保たれるんですもんね。綺麗にもなるしね。その8センチの常在菌で私たち覆われてるんですが、はい、洗いすぎるとこの常在菌がなくなっちゃうんですね、守ってくれてるバリアが。そうなんですか。赤ちゃんって、ああ、そうなんです、私たち生まれてきた時お母さんの産道は、うん、あの乳酸菌まみれなんですよ。はあ、お母さんの乳酸菌に、ね、守られて、守っていただいて、出てきた、つるんって生まれてくるので、なので赤ちゃんは最初の半年ぐらいは本当にあのそのバリアで あまり病気もしなかったり、うん、しませんね、皮膚もね、調子もいいみたい で半年過ぎると少しずつ何か湿疹が出たりとかするような時期に、うんうん、あの方も子もいるそうなんですけど、うん、最初は私たちは乳酸菌にまみれて生まれてきたっていう原点を思い返していただいて、なるほど、もう一回お母さんのお腹の中にはいけないけれども、なんかあの生まれた最初のあったかい菌たちに包まれて生まれてきたっていうのをもう一度思い出していただきたいなと思って、こういう発酵の発酵でコスメを作ってます。なるほど、素晴らしい、わかりました。もうあとね、もうね、実はもう45分に近くなるんですけどね、もうあっという間でしょ、ね、あっという間。そうなんですよ。でね、あの最後にもう一つだけ聞きたいなと思って、あの196ページのね、これすごい名言ですね、あの発酵は菌との対話、瞑想断食は自分との対話、かっこいいですよこれね、すべてその3つのベースをねきちんと、はい、あの使い分けてるというかですね、ちゃんと分かって、深く分かった上で、まあ、皆さんにねしっかりとお伝えしてる田中さん、素晴らしいです、はい、ありがとうございます。最近あれでしたっけ、沢江おばあちゃんとは会えてないんですよね。そうなんですよ、沢江おばあちゃんとはなかなかね会えないので、あの電話で、うん、電話でね、うん、お話ししてます。あ、はい、わかりました、まあね、はい、名残惜しくてですね、まだいろいろとお話もねお聞きしたいんですけども、そろそろ、実は、時間になりますので、ここで最後にですね、田中夏樹さんから、死んだら赤をご覧いただいている皆様にぜひ、元気になれるね発酵のメッセージをいただけたらなと思うんですけども、よろしくお願いします。はい、死んだらあかんということで、皆さん例えばね、もうあかんと思った時ってなんか一人って思っちゃうかもしれないんだけど、実は目に見えないたくさんの菌に囲まれているっていうこと、その菌たちを集めると5キロぐらいにもなるんですよ。だからね、みんな目には見えないけどたくさんの菌に守られ応援されてるってことを忘れないでね。以上です。なるほど、ありがとうございました。でもやっぱり今日のね、すごく感じたっていうことは、やっぱり物が多すぎちゃうよりもやっぱり足りないぐらいはちょうどよくて、なおかつその溜まったものはどんどんやっぱり少しずつね吐き出していくっていうことをすることが、やっぱり体にとっても心にとっても
頭にとってもいいんだなっていうのがとってもよく分かりました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、それではですね、今日ご出演いただきました、田中夏樹さんのここにありますね、ゆるくて幸せな発酵生活、こちらの方をプレゼント企画がありますんで、プレゼント企画出していただけますでしょうか。はい、締め切りが3週間後になりますからね、発酵生活、申し込みはいつものように、私のメールアドレスの方に申し込んでください。9月の26日3週間後の日曜日に締め切りをしまして、募集が祝いには抽選で、3名の方にプレゼントさせていただきます。はい、当選についてはね、商品の発送を持って返させていただきたいと思いますので、その点はご了承ください。はい、それでは続きまして、来週のゲストをね、紹介じゃさせていただきましょうか。来週のゲストはですね、職場の空気や人間関係をますます良くして、子供たちから、あなたのね、会社の子供た、あなたの子供たちから憧れる職場作りの手伝いをしている四川塾の代表の、戸谷増蔵さんです。私は実はですね、戸谷先生、先生って言ってるんですけど、戸谷先生の、セミナーとか、講習とかいろいろ受けてるんですけども、ね、すごい分かりやすいんですよね。先生の、セミナーは経営者向けのセミナーもあれば、右腕左腕、要するに幹部の人たち、それからその社員の人たちの研修も幅広くやってるんですけどもね、とにかく頭も使うんですけども、体も使うんですね。もう常にスッて立ってしっかりお辞儀をして、それからまたスッて行動して、まあグループで分かれてまた次の人にと話をするとかね、なんかいろいろこの体もね動かしますんでね、すごくなんか充実感のある、本当にセミナーをねいつもしていただいてる先生なんですけども、最近ですね、戸谷先生が会社の利益が 200% になる右腕を育てる教科書っていうのをですね、電子書籍出しましたので、多分その辺のね、ご紹介も来週は、ゲストに来ていただきながら、していただけるんじゃないかなと思ってます。このコロナ禍ですね、利益がですよ、売上じゃないです、利益が2倍ですからね、ぜひ皆さん、ね、戸谷先生からいろいろと教えていただければと思います。はい、そしたらじゃあ町から元気をいっちゃいましょうか。町から元気は浅草線、あ、そうですね、町から元気は浅草編ということで、まあね、毎度のお話ですけども、今緊急事態宣言なんで、私の YouTube チャンネルの町から元気は浅草編は、新しいお店のね、浅草のお店は紹介できてないんですけど、今までに20何年かはね、お通りしたものはアップされてますんで、ぜひご覧いただければと思ってます。またそれを見てね、今度コロナが落ち着いたらぜひ浅草に来ていただいて、その紹介させていただいたお店に遊びに行っていただきたいと思います。それから田中夏樹さんの先にやっちゃいましょうか。じゃあメルマガのね登録、私のメルマガ登録してください。よろしくお願いします。あ、最後にじゃあ田中夏樹さんの情報というかね、発信、いろんなことをね発信されてますから、それのちょっと、URL とかをちょっとご紹介したいなと思います。YouTube は、さっきの発酵なっチャンネルですね。そうです。それから、Instagram もやってます。なつき、アンダーバー、ここも発酵なんですね。発酵してます。もう最初から最後までもう発酵でいきます。はい、ホームページは、ちょっと長いんで、皆さん見て、これね、できたらもう写メ撮っちゃっていただいてね。で、ぜひ皆さん、YouTube チャンネルとかね、登録していただいて、田中夏樹さん、応援していただければと思います。はい、お願いします。よろしくお願いします。はい、それでは、今週も時間になりました。ね、今日もいつものようにですね、皆さんと、いつものポーズでお別れをしたいと思いますけど、準備はよろしいでしょうか。じゃあ田中夏樹さんよろしいでしょうか。はい、はい、それではいきます。鳥越から元気をお届け。今日も最後まで見ていただきましてありがとうございました。さよなら。田中さん、ありがとうございました。
ありがとうございました。